私のお父さんはとても優しい人です。あ、お釣りが少ない。まあでも言うほどじゃないかな。誰でも間違えることはあるし。でもお父さん、後でレジのお金が合わなかったらお店の人きっと困っちゃうよ。そっか、売り上げを精算するもんな。うん、フラワーの言う通りだ。お父さん行ってくる。お手数おかけしてすみません。優しすぎて自分が悪くなくても謝ってしまう、そんな人。私のお母さんはとても温かいウマ娘です。限定マカロン残ってた、よかった。フラワーちゃん、一緒に食べようね。すみません、これを。わっ、限定品残ってる。雑誌で紹介された日からずっと楽しみにして。あ、ごめんなさい、もしかして買われますか？あ、いえ、どうぞ、うちはまだ考えているので。ごめんね、フラワーちゃん、やっぱり他のものにするね。でもお母さん、さっきのマカロン食べたいって。私が買いますって言おうか？いいの、私よりずっと楽しみにしていたみたいだし。フラワーちゃんは何か食べたいものはある？自分のことは後回し、いつも周りを優先してしまう、そんなウマ娘。そんな優しくて温かい二人は、時々悲しそうな、申し訳なさそうな顔で私を見ます。違うの、私は二人のそばにいると心がポカポカするの。だからキラキラと光るお日様みたいに、いつも笑っていてほしいな。二人のためにできることって何があるんだろう。そんなことを考えていたある日のこと。ちびっこ体験レース、みんなとっても頑張っています。おお、西のフラワーちゃん、ぐんぐんと前に出てきた。フラワー、まっすぐに前を見てる。あんなに堂々と。すごい、どんどん追い抜いて、周りに気後れもせずあんな走りを。フラワー、頑張れ、勝てる、フラワーなら勝てるぞ。そこよ、そこで一気に。そう、さすがフラワーちゃん、頑張れ頑張れ、負けるな。早い早い、先頭集団からあっという間に抜け出してきた。西のフラワーちゃん、一着でゴール。お父さん、お母さん、ただいま。二人の声、びっくりしちゃった。あんなに大きな声、初めて。すごかった。小さな体で大勢に立ち向かって、すごく立派だった。嬉しいな。お父さん、誇りに思うよ。周りの拍手もすごかったのよ。私たち、あの子はうちの子なんですって自慢しちゃった。あ、フラワーちゃんの走りを見ていたらね、なんだか自信が湧いてきたの。私たちの宝物があんなに輝いているんだもの。お父さんたち、勇気をもらったよ。縮こまる必要なんてない、もっと胸を張ろうって。私の走りって、優しくて温かい二人がキラキラと笑っている。それはまるでお花畑を照らすお日様みたいに鮮やかで。お父さん、お母さん、私もっと走りたい、たくさんレースに出たい。もちろん、お母さんたち全力で協力するわ。まずは靴ね、いいものを買わなきゃ。それからトレーニングできる場所を探そう。思いっきり走れるような、どうせならどこか広い土地を買って、
設備を揃えて。私が走ってキラキラしてくれたなら、いっぱいいっぱい走りたい。見ている人みんなお日様になっちゃうくらい。私のレースで勇気を、みんなをキラキラなお日様にしたい。それでお父さんお母さんももっとたくさん笑ってくれたら、それが私の夢。ごめんなさい、もう決めちゃってて。そのやっぱりベテランのトレーナーさんがいいっていうか、新人トレーナーさんですよね。すみません、また機会があればということで。落ち込むな落ち込むな、諦めなければ希望はあるから。ファイト。飛び級で入学だなんて、フラワーちゃんの実力が認められたのね。お母さんまだドキドキしてる。お父さんたち、これからもずっと応援してるからな。何か必要なことがあればすぐに言うんだぞ。お父さんお母さん、ありがとう。そして私を認めてくれたトレセン学園さん、ありがとうございます。私はここで夢を叶えるんだ。爆心爆心爆心。今日も素晴らしい走りで爆心できましたね。これが優等生の走りですが、ちょっと物足りないですね。むむ、そこのあなた。はい。どうです、私と共に汗を流しませんか。流しましょう。共にトレセン学園で学ぶ馬娘として。一緒にですか。はい、よろしくお願いします。まあ楽しそうですね。おはようございます。とても気持ちのいい朝ですね。よかったらみんなで一緒に走りませんか。おはようございます。ほほう、勝負ですね。いいですとも、いついかなる時も挑まれたなら応えましょう。お姉さんたちと、はい、よろしくお願いします。今日の風にはきっと花の香りが乗りますね。楽しみましょう。はっはっは、まだまだ行きますよ。いません。さあ、突風には気をつけて。追いつけない、苦しい、息がうまくできない。蹄鉄の音が遠くへ行っちゃう。なんてゴールした二人の姿はとても小さくて、私にはよく見えなかった。最後は接戦となってしまいましたが、完全なる勝利を飾りました。で
もいい走りでしたよ。あら、私の方が先にゴールしたような。判定してくださる方がいないと分かりませんね。であればもう一度勝負といきましょう。今度こそきっちりかっちり勝利してみせます。花は風に舞いますから、目の前を隠されないよう。やはり私自身が風にならなくてはですね。あんな走りをしたのに、お姉さんたち息がもう整ってる。私とは全然違う。それから何度も周りとの違いに気がついた。体の作りも力も経験も、私には何もかも足りていない。そっか、認められていても私子供なんだ。だったらもっと、今よりもっと頑張らなきゃ。見上げると高い空に桜が咲いていた。だけど私の花はまだ。はあ、なんか違うかも。爆心王さんは踏み込みの時もっとこう。あ、この前のトレーナーさんですよね。私、西のフラワーって言います。怪我はもう大丈夫ですか？あ、実は私まだまだお勉強することが多くて、その皆さんの邪魔になってしまうかもしれないので。大丈夫です、今はまだなので。これからいっぱい頑張って追いつけるようにします。毎日少しずつですが、できなかったことができるようになったりしているんですよ。読みに。わあ、難しそうな本がたくさん。もうプロのトレーナーさんなのに。すごいです、頑張り屋さんなんですね。私の？おりょ、フラワーだ。なになに、ずいぶんとご機嫌だね。あ、スカイさん。はい、すっごく、すっごく、いいことがあったんです。ふーん、道理でいつもより。あのトレーナーさん、私の姿に勇気づけられたって。嬉しい、もっと頑張らなきゃ。もう少し、ここからもっと負荷をかけて。あれ、フラワー。これからしばらくはリハビリに集中することになると思う。車を呼ぶから念のため病院にも行きましょう。本格化が始まったとはいえ、あなたの体はまだ未成熟なの。無茶をすればすぐにその影響が出る。わかるよね？はい。うん、いい子。大丈夫、ちゃんとリハビリすればまたトレーニングできるから。今はゆっくりね。はい。私、せっかくあなたに勇気を、なのに。
追いかけてきてくれたんですね。ごめんなさい、逃げちゃって。私の大好きな場所です。お花を見るといつも励まされます。もっともっと頑張ろうって。どんなに小さな花でもその姿は私に勇気をくれます。だから私もそうなりたくてここまで来ました。フラワーちゃんの走りを見ていたらね、なんだか自信が湧いてきたの。私たちの宝物があんなに輝いているんだもの。うんうん、お父さんたち勇気をもらったよ。縮こまる必要なんてない、もっと胸を張ろうって。大切な人たちが私に勇気をもらったって言ってくれたから。ふむ、であればもう一度勝負といきましょう。今度こそきっちりかっちり勝利してみせます。花は風に舞いますから、目の前を隠されないよう。やはり私自身が風にならなくてはですね。力の差に打ちのめされても頑張ろうって思ってました。なのに怪我をしてしまいました。あんなに無茶をしたらいけないって分かっていたのに。まだ子供だけど頑張ればみんなに置いていかれないようにって。私夢叶えたくって。それじゃ、今日はありがとうございました。私、教室に戻りますね。あ、それなら一人で行けますから心配はいりません。トレーナーさんにも走らせちゃったし、これ以上ご迷惑は。あれ、フラワーも保健室に行くの？ベッドはセイちゃんに譲ってね。ちょうど昼寝がしたくてさ。スカイさん、保健室で寝るんですか？珍しいですね。晴れた日はいつも外でお昼寝してるのに。うん？何のことだか。あ、スカイさん、待ってください。それじゃあトレーナーさん、また明日。よろしくお願いします、トレーナーさん。はい、治すこと優先、リハビリ頑張る、ですね。お、なんだか元気になった？よかった、心配してたんだよ。
落ち込んでたからさ、みんなで飯でもご馳走してやろうって。うわっ、何？足りないものを補いたいか。よし、任せて。経験することも大事だけど、先輩として伝えていくことも必要だと思うから。俺の担当した子で同じ怪我をした子がいるんだ。その時の資料が残ってるから、後でコピーを渡すよ。頑張れ、後輩。トレーナーさん、お昼ご飯はもう食べましたか？はい、実はもうちょっぴり過ぎてます。それで、あの、これをトレーナーさんに一緒に食べようと思って作ってきたんです。甘酢の肉団子はちょっと自信ありなんですよ。よかった。他にも食べたいものがあったら教えてください。次の時の参考にします。いよいよですね。よろしくお願いします、トレーナーさん。ウェイウェイ、ヘイさん、ウェイ。マジ単価をするバスで決めてくせー。マジそれな。次は販路ですか。いいでしょう。どんな坂も壁も乗り越えてみせますとも。なんせ学級委員長ですから。みんなすごい。でも私も今日からは。え？あ、いいえ、トレーナーさんが作ってくれたメニュー、私信じてます。だからもう焦ったりしません。改めてよろしくお願いします。あの時は全然追いつけなくて苦しかったけど、でもトレーナーさんと一緒に頑張ってきたから、きっと前みたいな走りには。トレーナーさん震えてます。緊張しているんですか？頑張り屋さんのトレーナーさんへ。
いつも支えてくれてありがとう。勇気をもらってくれてありがとうって。気づけているんだな。本当にありがたいことだよ。うん、だからね、私トレーナーさんにお礼をしたくって。んでも何をしたらいいかな。私にできることって。大げさにすると遠慮されちゃうわよね。あ、だったらこういうのはどう。お礼ってことは言わないで。前にお弁当を作った時喜んでくださったので、そのご迷惑でなければですが。あ、はい。どうですか、お口に合いましたか。毎日嬉しいです。今日のお弁当、お父さんの好物が入っているんです。トレーナーさんのお口にも合うといいな。あ、今日はお友達と約束があるのでそろそろ行きますね。それじゃあ失礼します。相変わらず頑張ってるかな。近況報告も兼ねてご飯でもどうかなって。行けそうなら校門前に集合で。今日のお弁当はどうだったかな。お父さんの好きなもの、トレーナーさんも気に入ってくれてたらいいな。明日は何にしようかな。お母さんに聞いたらきっとまた新しいお弁当のレシピを。大丈夫？君ってそんなに小食だったっけ。あ、あれは。いやいや、無理して喋んなって。もしかして体調悪かったか。ごめんな、急に誘って。トレーナーさん、お疲れ様です。今日もありがとうございました。もうお昼ですね。あの、私勘違いしていて本当にごめんなさい。これからは気をつけます。だからその明日もまたよろしくお願いします。
トレセン学園に入る前からそうなんです。トレーニングする私のこといつもたくさん支えてくれて。お父さん、お母さん、私もっと走りたい。たくさんレースに出たい。もちろん、お母さんたち全力で協力するわ。まずは靴ね、いいものを買わなきゃ。それからトレーニングできる場所を探そう。思いっきり走れるような、どうせならどこか広い土地を買って設備を揃えて。走るために必要なものたくさん用意してくれました。こんなにしてもらっていいのかなって思うくらい。はい、優しくて私の自慢のお父さんとお母さんです。でも自分で買うときはいつもすごく悩んじゃうんです。お金大切に使わないといけないし、ちゃんと選ばなきゃって。え、でもトレーナーさんもお買い物中ですよね。私のためにそのお時間を使わせちゃうのは。本当ですか？じゃあお願いします。できるだけお時間を取らせないようにしますから。普通のトレーニングシューズより負荷をかけられるものの方が。でもトレーニングのためにも負荷がかかる方にしたいけど。これからしばらくはリハビリに集中することになると思う。車を呼ぶから念のため病院にも行きましょう。本格化が始まったとはいえ、あなたの体はまだ未成熟なの。無茶をすればすぐにその影響が出る。わかるよね？はい。うん、いい子。大丈夫、ちゃんとリハビリすればまたトレーニングできるから。今はゆっくりね。もしまたあんなことになったら、それだけはダメ。お父さんやお母さんにも心配をかけるし、トレーナーさんにだっていっぱい迷惑かけちゃう。え？あ、そうですよね。ごめんなさい、こんなことに時間かけて。いえ、せっかくトレーナーさんに付き合ってもらったのに、私一人で悩んじゃって。ありがとうございます、トレーナーさん。トレーニングシューズ普通のものにしますね。アドバイス無駄にはしません。明日からまた頑張ります。すっかり夕方になっちゃいましたね。今日は付き合わせてしまってごめんなさい。帰ったら明日すぐ履けるように準備しておきますね。それと蹄鉄もいつも通りのものにして、ちゃんと。この合宿でいっぱい成長できるように頑張ります。もちろん自主練でも大丈夫ですので、トレーナーさんの迷惑にならないように、手間をかけさせないようにしなきゃ。
最後まで思うように走れなかった。あ、もしもし、お父さん、お母さん、どうかしたの？合宿中にごめんな。最近連絡がなかったから心配になって。あなたのことだから、何かあったんだとしても自分からは言い出さないんじゃないかなって。あのね、私ね、それでね、トレーナーさんに迷惑かけないようにって思ってるのに全然うまくできないの。トレーナーさんの時間、私のせいで無駄にしたくないのに。あ、お母さん？フラワーちゃんったら、昔のお母さんたちみたいね。え？もっと素直に自分の気持ちを伝えてみたらどうかな。トレーナーさんもきっとそうしてほしいと思っているよ。相手の負担になるかもしれない。そう思うと不安よね。でもそれは気持ちの押し付けにはならないと思うの。だって分かり合うための行動だもの。自分を知ってもらうって大事なことよ。分かり合う、勇気のいることだけど、フラワーならできるさ。だってお父さんたちはその勇気をフラワーからもらったんだから。私ちゃんと言えるかな？フラワーちゃんだってその勇気をトレーナーさんからもらったんじゃない？私にトレーナーさんが言ってくれた言葉、私を奮い立たせてくれた言葉、その言葉は私にも勇気を。お父さん、お母さん、ありがとう。お疲れ様でした。あのトレーナーさん、お昼に行く前に聞いてください。私ずっと悩んでいたんです。トレーナーさんに迷惑かけちゃったって。その先輩トレーナーさんたちとご飯に行く約束があったんですよね。なのに私お弁当を渡しちゃったから、トレーナーさんはただ感想を伝えてくれただけだったのに、私嬉しくて勘違いしちゃって、一方的に。そうだったんですか？じゃあ私また勘違いして、恥ずかしいです。私にトレーナーさんが作ってくれたんですか？嬉しいです、すごくすごく。あ、そうですね、トレーナーさんが作ってくれたお弁当も私が作ったお弁当も気持ちいっぱい詰まってます。今度はお弁当の交換してみたいです。トレーナーさんの好きなものいっぱい入れます。だからトレーナーさんも私の好きなものたくさん入れてくれますか？